皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中修司です。今回もですね、将棋大勢実況対局の方やっていきますので、ぜひぜひ最後までごゆっくりお楽しみください。はい、ではね、早速対局の方を始めていきたいと思います。今回もですね、10分切れ負けでやっていきます。音声読み上げをですね、山口恵理子女流二段に今回は設定してあります。結構ね、コメント欄でいろいろ先方のね、リクエストもいただいてるんでね、チャンスはあればいろいろやっていきたいとは思ってるんですけどね。あなたが先手です。はい、今回私の先手ですね。ご機嫌中飛車ですね。相手の方とですね、もう、長くいきますか。ご機嫌中飛車ということは中飛車、ご機嫌中飛車をね、指されるかもしれないですね。3二金でしたね。これは、数回前のね、動画で、対局動画だったんですけど、これ3三角と上がると、坂田流、向かい飛車という将棋だったんですけど、8八角成なので、一手損角換わりですね。はい。一手損角換わりはどうでしょう。あまり、この動画で、対局でね、このチャンネル指してないかもしれないですね。なるほど。ちょっと独特な、4一玉独特ですね。これ2四歩と行く手があるんですが、2四歩同歩同飛車にはね、3五角という反撃があります。この辺ね、解説編でできればと思います。で、3三銀で、3六歩ついて、ちょっとね、早繰り銀でいってみますかね。早繰り銀で。早繰り銀ってのはこうね、3七銀という形。この形が早繰り銀です。王様を上がって、早繰り銀。そうですね、早繰り銀と。で、8五歩伸ばしてきましたね。なるほど。これは相手の方もね、こう8筋伸ばしたんで、3五同同銀にはね、8六歩という反撃を狙っていますね。じゃあ、7八金でしっかり勝ち受けてみますかね。はい。なんかすごく、9四歩はちょっと意味がね、深そうですね。これ3五歩同同銀でいきますと、8六歩とついて同歩に8五歩という一応反撃が、考えられますね。なのでちょっと6六歩とついてみましょう。この辺で解説編でね、できればと思います。ちょっと動かしてね、やらないと難しいと思うので、これで3五歩いってみますか。5一金ちょっと独特ですね。さあこれで私の方としては、できればね、2四歩からこう攻めの銀ともみの銀の交換ができればというところなんですけど、堂々とした手ですね。3二金ですかなるほど。いや、2金上がるですけど、これ堂々とした手ですね。これは迷いますね。3四歩と打っていく手もあるし、2四歩と同銀と交換する手もあるし、どちらもあるところですね。いや、結構堂々とした手なので、指し手に、若干迷いますね。5六角のような手もありますかね。5六角は許さんというね、さらに駒を投入して、もっとね、厳しく攻めようというのは5六角です。3四歩と打って銀上がって取って打って2四歩。2四歩。3四歩、4四銀、2四歩という組み合わせもありますね。ここは難しいところですね。ただ、6四角という反撃がね、一応あるので、それだけ気をつけないと、それには気をつけないといけないですね。それだけで。それには気をつけないといけないですね。はい。4四歩つくか、2四歩同歩同銀でいくか、4四歩、3四歩と打つか。同銀同銀で、角を打つ。いろいろありますね。いや、ちょっと迷いますね。ここは手が広いです。3四歩と打つ。5六角と打つ。3四歩と打つ。3四歩いってみますか。ちょっとじっと端を作ると思います。一回ちょっとじっと端ついてみますか。これね、特にすごい意味があるわけではないんですけど、じっとね、受けてきました。堂々たる手順ですね、相手の方ね。これ角打ってみようかな。5六角ね、なんか誘われてそうですけど、6四角と打ってくるってことかもしれないですね。5で飛車を寄る。どうしますかね。6四角という手が私としてはずっと気になっているというところです。3四歩打ってますから、これで銀がどっちに行くか、ちょっと見てみましょう。4四銀と出てくるか、2二銀でしたね。これはどっちか分かんなかったんでね、1回。で、ついてみますか、2四歩ね。これ2二銀って壁銀なんですが、この壁銀でもこう銀を進撃を食い止めて、私の方でやっぱりこの形がね、あまり良くない形なので、こうへこましたというのはね、一つのね、プラス要素ではありますね。で、最初6四歩ですか。どうかね、反撃してこようということですね。どうしますかね。ゆっくり指す手もありますね。王様引いて、王様ぐらい一回引きますか。ポイントを稼いだんでね、ちょっとゆっくりということなんですが、こうついてきましたね。さて、どうしますかね。この5八金と上がると、3八歩とね、打ってくる可能性が一応ありますね。それを狙われてる可能性、狙っているね、可能性があります。いやー、結構ね、低姿勢な形ですけどね、こうへこんでる形はね、非常にあまりいい形ではないんですが、ただね、それをどう攻めるかっていうのはね、具体的にはどうしますかってことですね。5六角というのはね、一つのない筋でずっとね、それを打ってみたいとこなんですけどね。角打ってみますかね。角打って、数の攻めですね。2四歩同同銀2三歩、3三歩成みたいなね、手を狙って打っていく手なんですけど、
まあね、ちょっと角を投入する手なんでね、ちょっと怖い。まあ怖いというか、うまくいかなかった時のね、ことを考えちゃいますね。金が上がると3八ですね、30って来られるかな。同飛車で2七角でね、馬を作ろうってことで。まあ、王様入る手もあります。ここは本当手が広いですね。どうしましょう。まあ、王様入ってみますか、分かりやすくね。これ、王様入るとね、ちょっと危険な意味なんですよ、実は。8六歩とね、ついてくる可能性、危険でしたね。これはどうしましょう。金が上がって、小足金が上がりますか。まあ、ちょっと駒組みですね。まあ、私のとしては、ここ壁になっているので、まあ、攻めてこられてもね、まあ、壁になっていると、反動がね、相手の方にも反撃もね、しやすいということで。で、金上がってきましたね。さあ、いよいよそろそろね、向こうの方も銀が出てきたんでね、反撃含みな形になってきましたね。私の方もどうするか。いや、難しいですね、言っていってね。これはね、飛車を置いとくような手もあります。2六飛車といて、2六飛車といきますか、こうね。ちょっとね。まあ、飛車の位置を変えて、まあ、こう、中断をね、防ぐような手です。まあ、こう置いて、次3七桂とね、飛ぶような含みも一応あります。まあこの2二の銀をね、相手の方もこうずっとこのままで戦うのはね、なかなか負担に、ね、なるので、なかなか難しいところですよね。で、7四歩ですか。いやー、ちょっとね、一手一手が難しい将棋になりますね。5六歩とついてみようかな。これはね、飛車を置いたことで3九角と打たれる手が少し消えているので、で、5四の銀を少しいじめてみようかなということです。ここでどんどん3筋、こちらを攻める手もあるんですけど、私としてはこれね、この3筋の2筋3筋を攻めると見せかけておいて、まあ、この形がね、玉がこう入場できない悪い形なので、逆にね、この例えば5四の銀をいじめたりして、こちら側で優位に立ってしまえば、この玉側のね、金銀が悪い形なので、まあ、非常にね、効率よく戦えるという考え方です。非常に、まあ、ね、理屈なんですけれども、結構欲張った指し方ですよね。こちらを押さえ込んで、さらに左でも得してしまおうっていうのはね、まあ、すごくそれもリスクがあるので、うまくいくかどうかというところですね。で、7三桂と飛んできました。さあ、そうですね。これで銀歩か、5五歩と突いてみるともありますね。同銀に6三角とか行ってうまくいけば、7五歩と突いたりしてね、うまくいけばという感じですね。行ってみますか、突いて。まあ私はもう玉側で動くのは怖いんですが、繰り返しになるんですが、こちらが壁銀になっているので、それが狙い目ということです。行ってみますか、思い切って。これね、今言ったように、下がってきましたね。同銀ですと今銀がいたところに角を打ったりとか、そういう手を狙ってました。で、角銀を引いてね、辛抱されました。さて、まあかなり低姿勢で、桂飛びますかね、桂飛んで、3六歩という手がちょっと気になるんですけど、それ角打てばいいかな。桂飛んでみますかね。飛んで4五桂とね、どんどん攻めていくような手も含みにしてます。四角銀桂の形でね、作って。ただ3六歩という手一がね、これ嫌な手なんですよ。同飛車に2七角とか4九角と打って、まあ、角の打ち場所を作るために歩をギターで打つということですね。で、この場合3六歩には4五角と打ってね、角で振り歩を払おうという構想です。はい。まあ難しいところですね。打ってきましたね。これ同飛車ですと4九角という手があるので、私とはこう角を打ってね、角で取ろうってことですね。相手方強い方ですね。まあいい勝負だと思います。これね、この壁銀が悪い形ですけど、具体的な、まあ私の方も戦果が上がってるわけではないので、むしろね、こう伸びきっちゃってるかもしれないですよね。こう金銀が、駒がね、前に出過ぎちゃってるんで、裏を取られるとね、もちろん相手の方角持ってるんで、裏を取られると、逆にね、苦しくなるとこですね、私もね。あとまあ時間が5分切ってるんでね、ちょっとペースアップして伝えないといけないかもしれないです。まあこれはさすがに3七歩成6三角成って展開は、銀桂交換な上に、まあ、急所にね、この6三に馬ができちゃうので、それだけは許せないですね。この銀取りの受け方を今考えられてるんだと思いますね。銀取りを、まあ、5二金と受けるか、まあ、5四歩とついて受けるか、5二銀と引いて受けるか、あるいは6二飛車と受けるか、まあ受ける手がね、いくつもあるので、まあそうですね、今相手の方考えられてますけど、皆さんもこうね、将棋指した時に候補手がね、いっぱいあるようなところでは、まあ時間を使って考えた方がいいですね。まあ結構こう、この場合、この銀取りを受ける手段が、まあざっと上げただけでね、まあ5個近くあったんで、その受け方の正解って実はね、そういうことないんですね、将棋って5個ぐらいあって、どれも同じように見えて、まあ厳密に言うとね、一番いい受け方って1つか2つしかないので、まあある意味すごく間違いやすいんですよね、そういう時はね。ですので、まあ結構そういう時にはね、まあ時間を投入して、まあこの場合ね、10分切れ負けという、まあルールなのでね、まあ、限られた時間にはなるんですけど、時間を投入した方がいいでしょうね。で、私はじゃあ4五ありますかね、7五そういう感じかな。まあ、4角はね、これね、2筋を攻めようってことで、いよいよね、もうこの角が今3六でこう、金銀と受けられてますんで、
こう4五に上がって2筋3筋ね、この辺りを攻めてしまおうということです。はい。あとね、飛車の横に通りますしね、これは一石二鳥三鳥の手ですね。うん。まあ、私の方もこう角を、手放したので、まあ、ゆっくり指すとね、相手の手持ちの角の方が生きてきますから、まあ、打ってしまった角をね、生かすことを考えた方がいいですね。今、こう取れたんで、一つ役割を果たしたんですが、そのままね、一歩取ったからって言ってね、ほっといちゃうとね、どんどん、その、働きがね、悪くなってしまう。働きが悪くなってしまうんでね、でこう打ってきましたね。もうバンバンいってみますかね。同歩、4五、2四歩、同歩、同銀、2三歩、3三歩成。同桂、同桂なら金取る同玉。まあ、1五歩とつく手もありますね。1五歩ついちゃいますかね、さらにね。これは難しいですね。2四歩とすぐ行く手もありました。1五歩はね、さらに力を貯めて。同歩でしたら、1二歩と打って、同香2四歩と打って、4五角でね、香車を取っていくんですね。はい。で、今、相手の方攻め合い。これ攻め合いになりそうですね。もう。これ1二歩ではちょっと辛すぎるので、まあ、受けないと思うんですね。で、今、4六6と拠点ができたので、まあ、例えば6九角とかいう手で攻めてきそうですね。私の方も怖いところですね、これは。はい。あと一応私の6四歩同銀7二角の手狙いも出てきましたね、これ実はね。これで6九角はちょっと怖い手なんですよね。6八金と取ると4七角ないとね、こっちになる手が一応あるので、まあ、それを鳴らして2五桂みたいな戦い方もあるかもしれないですね。6九角の金取りで、まあ、6八金左とね、寄れば受かるんですが、ちょっと玉頭の方がね、今度は怖くなります。はい。まあ、7五歩と突くのが筋ですけれども、少しスピード的にね、どうかなっていうところで考えられてるかもしれないですね。まあ、具体的に言うと1三歩成、同香、1四歩同香、同香というね、攻めが、私の方自然なね、攻めが見えているので、まあ、7五歩というね、手で間に合うかどうかということですね。はい。まあ、第1巻は7五歩ですね。そうですね、7五歩で、これ飛車の横が通るのでね、非常に手と価値としては大きいんですけどね、まあ、歩になって攻めていきますね。で、まあ、こう打ってね、細かく攻めていきましょう。まあ、これで1二香成とね、破っていければということですね。で、こう受けられたんで、じゃあ、どんどんね、打っていきますか。まあ、これはいよいよね、攻め合いです。私の方もね、こう止まってしまうとね、この辺も歩がぶつかってますから、櫓の中に入っていると言っても簡単ではないので、もう一気にね、今はもうエンジンを吹かして、これ1四歩と取られると強互換で止まってしまうので、香を取られる前に今ね、香車を打ち込んでしまっていこうということですね。まあこれはちょっと私が優勢になりましたがね、やはりこう、飛車角銀桂、まあ香ですよね。これ攻めがもう、なんていうんですか、飛車角銀桂香の攻めになってますんで、まあ攻めはもう間違いなく相当きつい攻めになってますよね。で、反撃なんですけど、現状ね、この櫓硬いので、そうですね、この1七角は、まあ、そうですね、飛車を取って少しでも、攻めを軽減しようということですかね。はい。なるほど。まあ、飛車寄りますか、これはね、3六飛車と。まあ、これはね、2六角成と取れれば、同銀と引かしすることによって、飛車を取りながらね、3五の銀をバックさせれば、攻撃力がダウンするという狙いなんですが、まあ、3六飛車と逃げてね、これもまあ3筋にこのまま引きますんで、私の方としてもね、まあ、3筋に飛車が行っても、それほど、攻めが困るという状況ではないですね。で、取ってきまして、同歩成で、同銀ですかね、2五桂と組んでね。まあいい感じの攻めになってきましたね。これやっぱり飛車角、銀、桂、桂、香ですからね、攻めがね。で、あと1四の香車まだ取られてないので、これ細得しながら攻めてるんですよね。1四の香車が相手の方にね、1四歩とかまで1四飛車と取られてね、ようやくそこで駒の損得なしですので、現状、その1枚得した状態でね、攻めれてるっていうことですね。はい。まあ桂馬を。そう、香なる手もありましたね。まあ、桂だとシンプルいきますか。同銀でね。まあ、これで3四銀と打って。これははっきり筋に入りましたね。まあ、力をね、序中盤でかなり私の方が貯めてたので、こうね、爆発するとかなりのやっぱり破壊力になりますね。これね。はい、同角と取って。この3四の角が7八の金にまで効いてるんで、反撃もね、結構緩和できてるんですよね。これね。例えば6九銀とか6七銀って反撃の時に角がこう7八まで効いてるんで心強いですね。そうですね、376ですか。これは相手の詰みがあれば一番分かりやすいんですが、詰みがなければ、まあ、詰めろをかけますね。これ王様が7七歩台と取られ痛いんですが、同金と取ればね、王手が続かない格好なので、まあ、3三銀と上から押さえるということですね。で、まあ、同金と取りまして、まあ、銀をね、ただで取られたんですが、現状ね、バラは守りがいるのでね、
詰みがない形です。で相手の方のね形が3二金と打てば詰みなので、まあ非常に分かりやすいね詰めろがかかっております。持ち回りで金がないので、あと受けにくいですね相手の方が。はい。そうですね、次3二金、2二金、あるいは1一飛車というね、複数の狙いがあるときっていうのは、受けが、非常に難しいんですよね。はい、勝利になりました。ありがとうございました。勝ちました。はい、いかがだったでしょうか。戦型がね、一手損角換わりということでね、一手損角換わりはもうプロ間でもね、ここもうすでに10年ぐらいになるんですけどね、もう結構人気はずっと続いてる作戦でしてね、上級者の方向けのね作戦ではあるんですがね、そちらの方もね解説編の方でゆっくりね解説していきたいと思います。ぜひぜひそちらの方もお楽しみいただければなと思っております。この動画が良かったなという方はグッドボタンを、チャンネル登録の方もぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた、さようなら。